こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。2019年11月に入り、早ければ本年中にも量産型の生産に入ると報じられたのが、ロシアが10年来開発を続けてきた最新鋭ステルス戦闘機 SU-57 だ。かつての冷戦時代にはアメリカとの軍拡競争を繰り広げた旧ソ連を記憶している世代にとっては、ロシアにしてはこの分野に遅い参入だと感じられるかもしれない。しかし実際にはアメリカが F-22 や F-35 シリーズのステルス戦闘機を実戦配備している以外に、自国製のステルス戦闘機を開発しているのはこのロシアと中国の2カ国しかない。日本をはじめとするアメリカの西側の同盟国は自国で開発したものではなく、アメリカが開発した F-35 シリーズの戦闘機を採用しているに過ぎないからだ。しかしアメリカとの対抗姿勢を崩さず、故にアメリカから武器を購入することができないこの両国は、結果として自前で製造するしか方法がないという見方もできる。最新の情報によれば、この SU-57 戦闘機はまず76機をロシア空軍が調達する計画であるとプーチン大統領が直々に発表しており、極東の工場で量産化に入る予定と伝えられている。もともと SU-57 戦闘機は150機程度が配備されるという情報もあり、今回決定した数はおよそ半数だが、いずれにせよアメリカが F-22 を187機配備していることを考えると数的劣勢は否めない。ちなみにこうした SU-57 戦闘機の量産化の動きを受けて、 NATO からは同戦闘機のコードネームを正式にフェロンと呼称することも発表されている。SU-57 戦闘機について西側各国から驚きの声が上っているが、それは同機の開発コストに関するもので、76機を合計で約2900億円、1機あたりが約38億円という低価格なためだ。アメリカの F-22 戦闘機の場合、世界初のステルス能力を持った第5世代戦闘機として生産されたが、当初見込まれた1000機以上の生産数が187機と激減し、1機約450億円にも相当した。これは研究開発や人件費が世界で最も高額な国の一つである、アメリカ製であることと、初のステルス戦闘機開発に膨大なコストを必要としたことが原因となっている。それでも現状の日本が導入を決めた F-35A ステルス戦闘機の調達価格が1機約120億円ということを考えても、 SU-57 戦闘機が本当に1機38億円であれば驚愕の低コストと言わざるを得ない。ただし昨今の戦闘機は導入に際して運用やメンテナンスのランニングコストもパッケージとなることもあり、単純に1機あたりのコストを算出することは困難とも言われている。よって第5世代の戦闘機ではない F-16 などの最新バージョンであっても、日本の F-35A ステルス戦闘機の1機あたりの概算費用より高価な場合もあり、その点には注意を要する。また
SU-57 戦闘機は基本的には敵の戦闘機を迎撃するための空対空戦闘に向けた汎用性であり、その意味からも汎用性を重視した設計の F-35A ステルス戦闘機との比較は難しいとも言える。加えて SU-57 戦闘機は旧スホーイ社が開発を開始した汎用性だが、2006年に発足し、2019年には旧ミグ社も合併した。国策企業制となったことでロシア政府直轄となった影響もありそうだ。西側の一部の見方によれば、この SU-57 戦闘機の価格は、第三国への同期のアピールを狙ったプーチンの政治的なメッセージとも受け取られている。前述のように、現在戦闘機の導入には、兵装や操縦士育成、メンテナンスまで多くの付帯費用が発生するが、これを単体価格を安価にして売り込もうとしていると考えられるためだ。これが狙いであれば、今後、いかなる国がその導入に動き出すのかに注目が集まる点となりそうだが、アメリカから F-35 の供給を拒まれたトルコなども可能性があるかもしれない。また、アメリカと対立しているという意味では、中東地域においても一定のニーズがあると考えられるだろう。そうした国々においては、中国がステルス戦闘機の輸出まで進出しない限り、ロシアしか入手先の選択肢はないとも言えるため、西側諸国には頭の痛い問題だと言えよう。SU-57 戦闘機はステルス性能という点では、アメリカ製の F-22 や F-35 の劣るとも指摘されているが、今後の探知技術の向上次第では、その差も縮まる恐れがある。すでに、無人戦闘機すらも現実味を帯びてきている現在。この第5世代戦闘機は、愚か次の第6世代戦闘機の方向性にも注目が集まる部分となろう。そこに向けては、AI 搭載による完全自律型の無人戦闘機すらも、開発が伝えられているが、こうした兵器が実用化されれば人的損害は防止できるため、戦略そのものが変化する可能性も高い。そこで勝敗を分けることになるのは電子機器の性能という部分だと考えられるが、ロシアはこの分野ではアメリカには遅れているように感じられる。それを考えれば、ファーウェイの締め出しを決定したアメリカは、すでに中国の台頭を睨んで、今の貿易戦争に突入しているのかもしれない。戦闘機にとって見つける優位性、隠れる優位性、そのどちらもが必要な条件である。この点で実際は F-35 が優位なのではないかと感じてしまう。何と言っても、つながっているネットワークで全ての連携が取れるし、イージス艦や護衛艦、潜水艦などとの連携も可能であるから、あとは、人間参謀が指令を出すだけというシンプルさが楽である。メリットのもう一つとして、人件費の節約にもなるのではないかとも考えられる。ロシアの SU-57 がアメリカの F-22 をロックオンしたという記事は、最近出ていたようだが、真実かどうかは不明である。もし事実だとしたら、アメリカが黙っているはずはないと思うのだが、現在、このような不穏な事実があったとしたら、
トランプ大統領が即文句をつけるだろう。文句だけでなく、実際の行動に移しそうなところが恐ろしい。国防に関わることだから当然ではあるが、F-35 の情報はほとんど出てこない。やはり最高機密というわけだ。当然ながら、SU-57 の情報もロシアにしっかりガードされていて、外に漏れないようにしている。F-35 と SU-57 のどちらが優れているのか、興味の湧くところではあるが、実際に相対しないとわからないだろう。なお、この2機が遭遇した場合の結果について中国メディアが予測しているが、はっきりどちらが勝つとは断言していない。様々な要因が絡まり合って、SU-57 と F-35 の空中戦は確実なことが言えない、ということのようである。SU-57 に偵察機能がついていれば F-35 と同等クラスと言えるのだが、果たして、それほどの性能が備わっているのか、疑問ではある。戦闘が長期にわたれば、SU-57 が断然優位と思われる。何と言っても、5000キロもの広い範囲を飛び続けることができる機体なのだ。一方、F-35 の行動範囲は2200で、半分以下。燃料補給を考えても、長い時間の行動は無理だろう。長期戦なら SU-57、短期戦なら F-35 ということになるようだが、それぞれ自分の弱点は理解しているだろうから戦略も違ってくることだろう。それにしても、どちらが強いのかは中国メディアならずとも気になるところである。世界中で開発競争が激化し、戦闘機の性能は日々向上している。パイロットが操縦し、目で目標を捕捉してレバーを操作するそんな時代は、すでに終わりを告げた。AI の発達により、人間は今までとは全然違う能力を求められるようになっている。今や、戦闘に必要不可欠と言われるステルス。その見えない戦闘機をどこまで使いこなせるかが将来の鍵を握ると言っても過言ではあるまい。そして広い視野を持ち、全体を見て行動できるパイロットを選び、優秀な人材で編隊を組まなければ、どんなに素晴らしい戦略でも成功へと導くのは難しいと思われる。